どうも、沖縄生まれのアロハシャツブランドイアンベ代表のアロハおじさんです。今回の動画は2025年4月から販売開始をするボートレースのアロハについて紹介しようと思います。この商品は2025年春夏の新作アイテムとして協定をテーマとしたアロハシャツになります。協定をテーマにしたきっかけが、過去にパチンコだったりとか競馬のアロハシャツも出してきてギャンブルシリーズっていうことで今回協定も出したいなっていうところで協定のアロハも作成させていただきました。ギャンブルにまつわるエピソードなんですけど、昨年は岡野さんともぐらさんがやってるくずパチさんとの、コラボだったりだとか、仕事終わりとかだったら、僕ともう一人スタッフとかでだいたいマシンの方に向かっていってですね、じわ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 お金が減ってって、なんか欲しいのが出た時に買えないみたいな、常に金欠の生活をしているので、なんていうんですかね、あんまりおすすめはできないですね、ギャンブルというものは。はい。今回、このアロハシャツが、染めがインクジェットプリントで作っておりまして、素材がレーヨンの素材となっております。具体的にイラストの紹介をさせていただこうかなと思うんですけど、まず協定って1号艇から6号艇までのこの6人で速さを競い合う競技なんですけど、基本的に内側有利って言われている競技でして、ほとんど大体1号艇だったり2号艇が勝つんですけど、このアロハシャツではですね、6号艇が1号艇を刺しに行こうとしている様子のシャツになってまして、6がもし勝った場合オッズが250倍とかになるんで、100円入れてたら2万5,000円になるみたいな感じのジャイアントキリングをしてる風景のイラストになります。カラーはですね、水の中なんでグレーと水色をベースに作成してるんですけど、協定って1号艇から6号艇までこのユニフォームの色が決まってて、例えば6号艇だったら緑とか、あと3号艇だったら赤色とか決まってるんですけど、その選手のユニフォームの色を差し色にして作成しております。今回イラストのデザインが太田真理子さんというイラストレーターさんにお願いさせていただきました。太田真理子さんにはですね、 PM60 っていうバックパネルのアロハシャツだったりとか、3月に販売開始をしたインテリアのアロハシャツだったりとかを描いてもらっております。太田真理子さんは普段からグラデーションタッチ描かれてる方でして、僕もそのタッチが好きで、なんでグラデーションのデザインにしたいなと思ったら、まず太田真理子さんにお願いしてるっていう感じです。このシャツ制作にまつわるエピソードは、僕ら協定に初めて行った時イアンベのメンバー全員で撮影も込みで行ったんですけど、その日ちょっと負けちゃって、なんか悔しかったのか、次の日全員仕事しないでずっと協定してるみたいなやばい状態になってまして、一応僕らみたいにならないようにほどほどにやってもらえたらなと思います。あと1点がですね、これの YouTube 出てる時にまだ公開されてるか分かんないんですけど、このアロハシャツのモデル協定っていうことで岡野さんにお願いさせていただきまして、こういう時って僕らがお金をお支払いしてギャンブルっていうかかけていただくんですけど、岡野さん自分で予想して結局負けちゃったんですけど、まさかのですね、その時のレースがこの163でえげつないぐらいオッズがついてたとか、パチンコのシャツの時も全然岡野さん当てきれなくて、ちょっと今後どうしようかなと思っているっていう話を皆さんにしたかったっていうことです。それでパートに進もうと思います。はい、それでは試着してみました。
簡単にコーデの紹介をすると、今日はですね、パンツがルーズボーイのチノのサイズ3を履いてまして、で靴がボロボロのバンズのオーセンティックです。なんかボロボロが好きで、はい、よく履いてます。で帽子がちょっとこれ6号艇が主役なんで、はい、6号艇に合わせてカラーも合わせました。はい、イアンベのカリーキャップになります。身長が、これ180センチで、サイズが XL になります。コーデのポイントは普段からどんなアロハシャツにも、ブラックのパンツが一番合わせやすいよっていうふうにはちょっとお伝えしてると思うんですけど、このシャツはなんか全体的に明るい色なんで、パンツとかもこれ明るめの色だからチノとかの方が合わせやすいかなと思います。あとは、ちょっと夏っぽいカラーなんでショーパンとか履いてこう夏感出したりとかでスタイリング楽しんでもらえたらなと思います。今日は僕は競艇場にいるおっちゃんたちに馴染めるカジュアルなスタイリングっていうところをちょっと意識してます。それでは商品概要の方に進みたいと思います。サイズ展開が S サイズから XL までの4サイズ展開となっております。販売日は2025年の4月の中旬予定です。販売場所は沖縄のフラッグシップストア、アプトイアンベ東京ですね。あとオンラインストアと各種セレクトショップでの販売となります。金額は税込み 29,480 円となります。今日紹介したボートレースのアロハなんですけど、またインスタグラムだったりとか LINE とかの方でも情報公開していきますので、インスタグラムのフォローだったり LINE の友達追加よろしくお願いいたします。YouTube の方もですね、ぜひチャンネル登録の方よろしくお願いします。はい、これ着て競艇行ってもし買ったらコメントください。よろしくお願いします。じゃあ本日もありがとうございました。